はい、どうも皆さん、こんにちは。新たです。新たなアサスクリエイトになりました。いやー、ということですね。さあ、始まりました。今回はですね、レイちゃんのラブダイブということで、こちら見ていきたいと思います。収録ボタン、ポイと、ダンス解説の時間で参りますけれどもね。いやー、なんか、すごい踊り方をする方だなっていうふうに思います。本当になんかこう、ためと言いますか、グルーヴ感と言いますか、独特なこう、自分のテンポみたいなものをちゃんと持ってらっしゃるなっていうふうに思っていて、結構ね、あちいダンスでございます。見ていきましょう。まずですね、優雅な雰囲気ぴったりということで、2秒のところですけれども、ちょっと速度落としますか。この目線の使い方、指先、この手元、この目線、これが本当にすごいなって思っちゃって、このスタートから心をつかみに来る感じ、もうレイちゃんならではの目の配せ方みたいなのがちょっとあるじゃないですか。表情の使い方に、とてもオリジナリティを感じるんですよね、レイちゃん。ちょっとね、あんまり見ない類の表情の使い方をされていて、おそらくちょっとね、独特な世界観みたいなのを持ってると思うんですよね。ただそれが、すごいいいスパイスになってるというか、味になっているので、このハイブちゃんたちの、その、なんでしょうね、コンセプトみたいなものの、一個すごい大きな色をグッてこう塗ってるような気がするんですよね、こういうところから。うまいですよね、使い方がね。ですね、21秒ちょっと先の方に行きまして、ここ雰囲気変わるところ、見ていきますか。この後かな、じゃんじゃらんじゃらんじゃん、ここのその顔の使い方、ポイントの使い方、パッパッってと取っていくところですね。カッナナジ、こういうところですね。結構ここってツンチャツンチャっていう風に、音に対してワンツスリフォっていう風にゆったり乗っていくポイントになるんですけども、ここのですね、ちょっとため感っていうんですかね、このうーんあって風に上に上がってくるところの拍の取り方がね、ちょっと遅取りなんですよね。まあで、そのちょっとためが効いてるところにこういう表情がつくで、こういうタタタの部分のちょっとこうクッて寄せてく、この首のアイソレーションと、この顔の使い方っていうんですか、すごいいいですよね。なんかね、やろうと思ってできる踊り方ではないなっていう風に思いながら見てるところがあります。これはもうレイちゃんの、多分自分の中に持ってる拍だったりとかテンポ感っていうものに全部起因すると思うんですけど、それがね、むちゃくちゃかっこいいんだわ。持ってる方ですね、ほんとね。で、からのですね、28秒この後かな。あ、ここ、顔の上下の雰囲気とかがすごくうまくて、ここね、ここから上げて、下げていくところ、上と下っていうところの表情の変化がすごく上手い方じゃないですか。なのでちょっと下げた時にクッっていう風にこう相手をクッとこう制する感じで、カッってこう上から見上げた時の相手をまた制する感じというか、どっちでも相手を制しちゃうんですけどね、この感じで、こういうところの伸びやかな、そのうっていう風にこう乗ってくところの音もうーうーうーってこうなってくるわけですが、そこの変化にちゃんと顔が一個ずつこうついてくところがまたうまいなというか、ちょっとここ顔下げますよね、上げますよね、ちょっとここは真正面に見てって、少しずつ顎を下げてって上げて、 It's so bad It's so good、こういうところ素晴らしい、本当に素晴らしい、すごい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 、アーティストさんだなっていうところをもうこういうところから感じます。で、ダンスの踊り方、質感についてもやっぱこういうところがそのまんまこう繋がってきてるので、ちょっとね、だからそのバキバキに踊るっていうよりか、少しためながら踊ってくんですよね。なんかパンチの速度自体はそんなに速くはないんです、速くはないんですけど、当たった時ね、結構重たいんですよ、パンチが。すごいですよね。で、からのですね、41秒、ゆとりですね。ここちょっと見ていきましょう。これ、ぴったりですね、レイちゃんね。ここ、ギリギリまでこの手鏡見ていくところ、この上げていくところ、足元かもしれないな。踏み込み、リズムが絶対に焦らないところですね、レイちゃんね。もう一回行きましょう。
タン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 って風に、タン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 じゃなくて、タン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 って風に、そう、ちょっとね、まだ動いてるんですよね。だったら、ってこの首の使い方。本当に見てますもんね。ここに鏡があるかのように。くってあげて、と。ここの膝の使い方ですかね。ここのね、入り方もえぐいんだよな、結構。で、この体の使い方、あのシルエットの取り方、マジでかっこいい。ジョジョかと思ったもん、私。足が長い、そして。で、この後の、落とし方結構やばくて。これです。ダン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 カッっていうところの、ウェーブのその使い方、まず、大きさとかっていうよりか、通し方なんですかね。そのウェーブっていうのはボディウェーブって言って上から下に通していくやつで、その、落としていくその速度感と質感が、ちょっとね、こうやって落としていくっていうかは、その、スッて入り口はちょっと大きめに取るんですけど、真下にスーンって落としてって、スーンって上げてきたんだけど、最後のアクセントのところだけ、カッっていう風に目がパッっていう風にこう、合う感じっていうんですか。この、は、ふー、うわっていう感じです。もう、擬音語になっちゃうんだけども、この感じがね、すごいんですよ。その、質感の使い分け方みたいなところが。ちょっとね、気を抜けないというか。で、ここの、目の閉じ方。な、ダーイブの部分ですね。で、ここ、うーのところ、結構、ゆったり流れていくところなんですけど、レイちゃんかなり足元でしっかり、トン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 って踏みながらこの手を使っていくっていうところが、ポイントになってきますね、レイちゃんね。ドン、ドン、ドン。手元のこれに合わせながら足元も結構大事に踏んでいく。なななななの分、逆か、ななななの分、首がこうしっかりアイソレーションで入っていくところ。グルーブがここで感じられますよね。ダンサナブルな雰囲気。この横顔が美しい。ヘッドロールもしっかり決めて、イエーイ。ちょっと今、奥に。このね、吸い方ですね。アイコニックポイントですよね、ここ今回のね。素晴らしい。ちなみにここ今ちょっと、イソちゃんと被っちゃってるんですけど、ズンカンカーのところも、別カムで見ていただくと、かなり強いアクセントを取ってるので注目中せよでございます。はい。で、からのですね、先に進みまして、今度ね、1分の40秒の方に行ってみたいと思うんです。どこだっけな？ここか。これね、めちゃくちゃうまいなって思っちゃって、なんともないポイントではあるんですよ。この手元のこれに合わせて肩と腰がこういう風にツイストしながら使っていて、この滑らかな雰囲気っていうものがめちゃくちゃうまいんですよ、ここ。その、この手が行って戻ってくるって、ちょっとこの不思議なね、ワームな雰囲気あるじゃないですか。これが、この腰、肩、腰、肩。っていう風に足元のその入れ替えに合わせてその腰と肩のツイストが入るんですけど、その腰と肩のツイストの質感、ツイストっていうのはその後ろに引き合う感じですね。この感じと手元のこの感じの細かい部分に顔元のふーっていうものが全部一緒になってて、で膝がですねちょっとこう曲がった状態で動いてるわけですよね。でその膝のクッション性みたいなところのこのちょっとの部分も踏まえて全部がちょっとねこう噛み合っちゃいすぎてて、めちゃめちゃね、見えるんですよ、その雰囲気が。うわー。で、最後のイエーの部分ですね。で、ちょっとこう、スン、スンっていう風に撮るところのこういう表情も。めちゃくちゃうまいですよ、これ。本当に。すごいなって思っちゃう。この見方もね。ちょっとやっぱりどこか雰囲気ありますよね。
ここマジでかっこいい。もうここに腰があるって考えるとやっぱすんごい足長いですよね。8割型足という。でここですね、オニョンちゃんとしっかり目を合わせて、でタラッタッっていうところのカッて目をパッて合わせる感じ、しっかり目をつぶって、はい、というところでございます。でからのですね、ダンスブレイクもねちょっと見ていきたいなというところでございます。2分の22秒ですかね、これがラストになりまして、ここら辺ですね、乗り方、レイちゃん表情がスッてこうちょっとアンニュイな感じ、ラフな雰囲気とクッていう風にちょっとこう食いしばるところのコントラストがめちゃくちゃやっぱうまいんですけど、まずちょっとアンニュイな感じで乗ってからのキュッていう風にちょっと一瞬目を入れて入れ替えて、はまた顔をパッと見つけて、この顔の残し方っていうんですか、腕にうまくこうかぶせながら、顔にかぶせながらこう見ていくところ、ちょいちょいこれは後ろの方で踊ってるんでかぶり気味ではあるんですけど、このチャンチャチャラチャっていう風にユジンちゃんのそのささやく雰囲気、ユジンちゃんが割とメインでここはささやいてる部分でもあるので、ユジンちゃんにすごいフォーカス当たるんですけど、そのささやきの雰囲気を醸し出すレイちゃんがね結構ねかっこいいんですよ。ここがこういうところですよね。笑顔もしっかりこう出てくるところ、そして激うまですね。本当にすごいですよ。なかなかだからいないタイプの、スタイル、ダンススタイルをされる方ですね。バンタンでいうとこのなんかテテちゃんみたいなタイプかなっていう風に思うところがあります。完全に自分の世界観を持っていて、そのワールドをひたすらこう拡張することができるっていう、でやっぱりめったに見れるものではないので、見ててずっと新しいんですよね。周りにないんでそういう人が、いやすごいと思います。恐ろしいレイちゃんでございます。皆さんの感想もぜひ下の方からいただけたらなっていうふうに思いますね。よろしくお願いします。現場から以上でございます。たくさんファンカムも見ていただければと思います。よろしくお願いします。現場から以上です。ありがとうございました。よいしょ。つい。